橋岡、ウキウキでインスタ投稿するも久保に台無しにされる。先日プレミアデビューした橋岡、自チームのサポーターに向けて英語でインスタ投稿するも、そこへ久保がすかさずコメント。Google 翻訳やめろ。おい、それをみんなの前で言われるのが一番恥ずかしいからやめろ。竹のギャグ線高くて好き。朝から笑うわ。久保の橋岡のインスタへのコメント笑った。相変わらず辛辣なそこに愛はあるから大丈夫。久保くんのメッセージからの橋岡選手の返しが好きだわ。このやりとりずっと続けてほしい笑い。コミュ力高い同士の絡みは安定して面白い。久保選手はスペイン語も英語もペラペラですもんね。ただ橋岡選手の Google 翻訳を使う気持ちもわかります。翻訳使うのは確かに恥ずかしい。こんなに英語が浸透してない国は東アジア、ロシア、中米、カリブ海くらい。DeepL の方が自然だよ。ちなみに久保は2019年頃から橋岡のインスタに頻繁に登場しており、めちゃくちゃ仲がいい。当時は口臭そうですねとコメント。橋岡と久保はずっと仲いいよな。やべっち FC とかに出てた橋岡見たことあるけど本当に優しそう。憎めないキャラだし、逆に海外で舐められすぎていないかが心配わら。橋岡のインスタにコメントしてる久保くん鋭くておもろい。ほぼ嵐で草。結果的に全世界に暴露される橋岡。